東京赤坂へ続く道に紀ノ国坂という坂がありました。坂の片側には深く広い堀、その向こうには高い土手と庭が続き、反対側には長く高い塀が連なっていました。まだ街灯も人力車もなかった頃、日が沈むとこの辺りは人の気配を失い、遅くなった旅人たちは遠回りしてでも一人で坂を登ることを避けたといいます。なぜならそこにはムジナが出ると恐れられていたからです。ムジナを最後に見たと伝えられるのは京橋に住む年老いた商人でした。ある夜遅く、商人が紀ノ国坂を急いで登っていると、堀のそばに一人の若い女がうずくまっていました。女は長い袖で顔を隠し、激しく泣いています。華奢で上品な身なりをした娘でした。こんな夜更けになぜ一人で。商人は女が堀へ身を投げるつもりではないかと心配になり、足を止めました。お嬢さん、そんなに泣いてどうしたのです。私にできることがあれば力になります。商人はできる限り優しく声をかけました。しかし女は顔を隠したまま答えません。夜更けに若い方が一人でいる場所ではありません。どうか事情を聞かせてください。女はゆっくり立ち上がりました。けれど商人へ背を向けたまま袖の奥ですすり泣いています。商人は女の肩へそっと手を置きました。お嬢さん、ほんの少しでいい。こちらを向いてください。その時、女が振り返りました。袖を下ろし、片手で自分の顔を撫でます。そこには目も鼻も口もありませんでした。ただ何の凹凸もない滑らかな顔だけが商人の方を向いていました。商人は叫び声を上げ逃げ出しました。商人は紀ノ国坂を駆け上がりました。振り返ることもできません。目の前には人も家もなく、ただ真っ暗な坂道だけが続いています。息が切れ、足がもつれそうになった頃、遠くに小さな明かりが見えました。蛍の光ほどに小さな提灯の明かりです。道端に行商のそば売りが屋台を下ろしていました。どんな明かりでもどんな人でも、その時の商人には救いでした。商人はそば売りの足元へ崩れ落ちました。そば売りはぶっきらぼうに尋ねました。どうした？誰かに傷つけられたのか？違う。誰にも。ただ。怖い目にあったのか？追いはぎか？違う。堀のそばで女を見た。あの女が私に見せたものを口ではとても言えない。するとそば売りは商人を見下ろし、自分の顔へ手を当てました。その女が見せたのはこんな顔だったかい。手が顔を撫で下ろすと、そば売りの目も鼻も口も消えました。その顔は卵のように滑らかでした。そして同時に提灯の明かりも消えました。